ていうかこのケンジのディスプレイの動く台がすごい仕組みだね。すごいデラックスリバイスドライバーが展示されてますね。すげえ、これ展示のやつだ。ちゃんとボタンを押すところがあって、レックスバイスタンプが生誕50周年を迎えるこのタイミングで、しかもなんか君たちにもワンダフルな歴史を肌で感じ取ってほしくて、こんなものを作ってみた。でちゃんとボタンを持ってて、わざと変身ができてる。出たリバイスミックスフィギュア、リバイとバイスの X ゲノムセット。いいなぁ、合体できるのいいね。わぁすごい。でこれデラックスバイスタンプバーですね、はい、あこれをこうやって組み合わせる感じか。1,2,3,4,5個かな、組み合わせるんだね。すごい。昭和の香りが残る銭湯幸せ湯、いらっしゃいませ。そこを経営するのが幸せいっぱいの5人家族、五十嵐一家である。熱いはい、こちらには10種類のバイスタンプが並んでますね。すっごめちゃくちゃ綺麗。この天然のマーブルが綺麗だよね。で、クリアボディにメタリック塗装で、うわ、最強生物がこうデザインされている感じ。すごい。あ、これから新しい仮面ライダーが誕生する。組みもありますね。あ、これが応印された時のこんな感じ。やっぱりあのお絵描きボードみたいな感じだね。あ、チームある。じゃあちょっと押してみますね。台がすごい仕組みだね。すごくないこれ。デッドマンズの戦術、悪魔を
おお、 CSM コンプリートディレクションモディフィケーションの電話ベルトムービーエディション、これが、展示されてますね。おお、ゴールドとシルバーめちゃくちゃ綺麗ですね。かっこいい。ホワイトのライダーいいですね。合いますね。はい、こんな感じで、これが、12月発送予定ですね。もうちょっとだね。はい、待ちたいと思います。19,800円。お、すごい、デラックススーパーヒーロー戦記ワンダーライドブック。うわ、めちゃくちゃ豪華だよね、これ。これプレイ版で、これ1月、来年の1月発送なんでまだですけれども、はい、うわー、これすごいな。ホワイトとゴールドちょっとクリアで、この狭い中にヒーローがいっぱいで、隣にレジェンド変身ベルトシリーズがありますね。はい、8月7日発売ということで、タイフーンとアークですね。はい、こんな感じになってます。バンクね、かっこいいな。はい、ソフビックスがありますね。かっこいい。あ、でプラモデルですね。はい、フィギュアライズスタンダード、はい、やば、かっこいい。かわいいね。で、展開じゃーのがありますね。すごい、初めて見た。すごい、ミニプラの電解獣王ですね。おお、かっこいい、ボリュームあるな。うわ、かっこいい、パッケージもいいね。後ろには発売済みのミニプラも展示されてますね。すごい。おお、すごい。モバイルエースのメモリアルエディションだ。そして、あ、天豪カイジャーの豪快ガレオン機。でっか。こういう風になるんだね。しかも、まあ、すごい。僕も買ったんですけど、外装券のメモリアルエディション。これも確か来年発送だったかな。かっこいいな、メタリックパープル。あれ、あ、ダイキャストだ、センターギア、ミトソーサンプル品だって、またマニアックな感じで、すごい。はい、うちはこんな感じですかね。はい、ということで今回は仮面ライダーリバイスの展示品をご紹介いたしました。